にゃにゃのエロンとにゃにゃほのぼのです。ということで本日はですね、いつもと違う場所でお届けしてるんですけれども、家感出すために、まあ、とりあえずドリンク取りに行こうか。じゃあちょっと飲み物取りに行きます。どうしようかな。普通にオニオンスープあるよ、うん、そう私カフェオレにしようかな。ドリンク砂糖出してこい。飲み放題です。はい、ということでドリンク取ってきました。カフェオレ美味しいです。ここですね、ちょっと今反射して映せないんですけど、すごい夜景も綺麗で原宿が一望できております。んお家じゃないの。今日はですね、ちょっと気持ちを癒されにですね、心が癒される場所に行きました。心癒されにというのとプラス家族を探しに、可愛い家族を探しに、ちょっともう一匹ぐらいね妹が欲しいなと私は思っているので、家族を探しに来ました。それでは探している様子どうぞ。遊んでもらってますね、私が全然反応しない。いや、これちょっと嘘でしょ。さすが、もしかして YouTube とかやられてるんですか。もしかして YouTube やられてる感じですかね。すごいショットいただけて、こっち向いてごらん。すいません、遊んでもらってます。今からですね、にゃんこにアイスをあげます。かわいいですね。にゃんこちゃんのアイスビーン。アイス持ってごらん。にゃんこだぞ、ほら。いいよ、食べて。ごめんね、食べづらいよね、ごめんね。くすぎちゃう。くすぎちゃう。かわいい。よし、OK。ベストショット。でも手に乗ってるわ、私の手に。すごい。行くんじゃねえよっていう感じで掴まれております。かわいいね。美味しいですか。美味しそうで、何よりでございます。あ、ちょっと超かわいい。すごいすごい、見て猫に手が。かわいい。すごい、待って話よ。めっちゃ目合ってんじゃん。いや、かわいい。ベロがザラザラしてるから、うん、アイス食べてる時のザラザラがすごい。衛生までできるよ。衛生までできるよ。見て、手がかわいい。手が超かわいい。やばい、かわいい。ちょっと写真ちょうだい。カメラちょうだい。待ち受け画面決定です、これ。癒しの時間をお送りしております。大丈夫？痛くない？ね。ね、この手を添えてくれる感じね、もう最高ですね、これは。はい、サムね。はい、サムね。すごいいい匂いしますね、このお菓子。美味しそうで何よりです。あったかいですね。うん、かわいい。やばい。すごい、すごい。もう降ってる。すごい。もふもふでござんす。ごめんね。美味しい？え、すごい。この子の項目中。なんで僕いるのみたいなね。素敵。ああ、もう食べ方してるな。食べ方してるな、あんた。あんた食べ方してるな。大丈夫、その食べ方。あ、すごい。やっぱにゃんこ、さすがだわ。アイスの食べ方にしてる、この子。そんな欲まなくていいよ。奥まで噛むのね。食べてもらって。あ、ちょっと噛んでる噛んでる。それボーボー。もう終わっちゃった。
タッフさんにですね、いくつか質問の方させていただきたいと思います。にゃんこの方は何匹ほどいらっしゃいますか？繁殖数は20匹のにゃんこちゃんが、はい、暮らしてます。自分の方、歴が長いにゃんこ、歴が長いにゃんこはツナマヨちゃんって言って、あそこにいるズラガヤの子です。2017年生まれまして、はい、5歳になります。超可愛いですね。一番人気の子とかって？一番人気の猫ちゃんはメンマくんとかファンの方多いのと、あと甘夏ちゃんは初めて来た方に結構人気あります。あとリリーちゃんもあと結構目立つ位置にいて、ムジコちゃんとかも人気あります。この子とか、私このミロちゃんって子が一番タイプかもしれない。めっちゃ可愛いですよね。一番食いしん坊な子は、一番食いしん坊な子はこのアルタ君。へえ。あ、さっきいたわね。はい。アイスとか掴んで離さなかった。そうか。このジルちゃんも結構食いしん坊。ジルを張ってます。ジルスチャートさん。ジル。めっちゃ可愛い。質問してしまいました。ありがとうございます。ということで、こちらの猫カフェさんはですね、なんと原宿駅の真ん前でございます。マツキヨの上の猫カフェでございます。猫さんだ。おお、猫さん、このモフモフが、マイクカメラのモフモフが気になってる。もう猫パンチされてる。あ、だからみんな寄ってくるんだよ。これカメラのモフモフがさ、すごい。今ですね、カクテルいただきました。溶けたのも舐めさせてあげる形で、はい、にゃにゃ、どうぞ。すんごい。どうやって食べたいの？てめえ何撮ってんだよっていう。猫がウサ耳つけてるっていう。めっちゃ可愛い。今インスタイベントでウサ耳をねつけてるみたいです。皆さん、それじゃないか。率先して乗ってきました。みんな来てくれて、かわいいわ。すごくない？こんなに猫に囲まれることないよ。あ、すごい、もうほぼキス。かわいい。そもちゃん、いろんな子にあげて。その子はめっちゃ食べるから。ほぼ仁王立ち。こちらの猫カフェさんはですね、なんと漫画読み放題でございます。漫画にテンション上がらないし、めっちゃたくさんあります。読み放題です。こちらですね、猫ちゃんのおやつが3種類あります。私が挙げたのは猫アイスと猫のカクテル。寝起きのアイス。素敵。
失礼します。手でお前ここ入れよってなんとですね、こちら猫カフェなので充電ができます。私ですね、ちょっとパーセンテージが、ね、少ないので、もうすいません、充電させていただきます。もちろんですけど、Wi-Fi も飛んでおります。もうカビ、オンライン授業ここで受けようかしら。こんな感じで撮れました。バディさんと猫と会話のコミュニケーションが乗っ取れるのでしょうか。しっかりにゃんこさん方ですね、今から夜ご飯でございます。ご飯ってなった瞬間みんなここに集まってきて、すごいね、やっぱ分かるんだね、ご飯、ご飯ということで、本日は猫カフェお邪魔しました。夕食シーンも見れて最高です。ね、ごめんなさい、エンディングの方一緒に撮らせていただいています。お名前お願いします。ありがとうございます。ということで、皆様もノエノンたちが今日撮影したこちらの原宿店、ぜひ遊びに来てみてください。すごく駅近なのでね、あお逃げちゃいました。駅近なのでぜひ来てみてください。私も猫ちゃんにおやつあげたいよと思った人、グッドボタン、チャンネル登録、ぜひ遊びに来てください。このにゃんこに会いたいよって人、いないですよね。ありがとうございます。今日遊んでみてですね、推しができました。というのを飼いたい猫ちゃんはこちら、ホタルくんですね。さっきですね、ずっとそこで、はい、ナンパしてました私。なかなかね、ちょっと対応してくれなくて。私はミロちゃん、目の色が可愛い、ほんとね、モップみたいなのが好きなんですよ。そう、すごい体勢で見てました。ということでですね、モカさんはですね、いろんな店舗がありまして、ぜひね、お近くの店舗があれば遊びに行ってみてください。猫が今ですね、ここ後ろ通ってるんですけれども、このやっぱモフモフが気になるみたいで、めっちゃ注目されますね。ということで、それではまた次回のアンナマグでお会いしましょう。今日バイバイ、バイちゃん。可愛くて声かけちゃったんですけど、あ、嫌ですかカメラとか。あれ彼氏ですか。こんな距離で猫ちゃん見れることありません。概要欄にリンクありますので、ぜひ皆さんも遊びに来てください。低くなり響く音、透明